みなぎってきたぜ。かの者を守る盾となれ。魔力の高まりを感じます。かの者たちを癒したまえ。かの者を守る盾となれ。かの者に風のごとき感謝を。その一撃に覚悟。かの者たちを癒したまえ。
力が湧いてくるようだ。なんとか町を救うことができたか。レディン様。聞こう。はい。何でも。怪しい二人組。魔物が守っていたという。ああ。そうですね。よし。その砦について、詳しい情報を集めるんだ。一日でも早く、平和を取り戻さねば。ラングリッサーが持ち込まれたとされる砦へとやってきたレディンたち。砦では闇の軍勢の将ナーニャとサーガリウスが待ち構えていた。